はんぺん1個で500円だから。はんぺんいらない。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。これ500円、1000円高って言っておくから俺。こっちは骨ある。こっちは骨がない。でもって骨あるのかいな。毛抜きやだね。そう、取れない。これもでっかい骨だから。毛が悪いからさ。ご注意ください。
ないマシュコの夜いいっすね。ちょこっとでいいっすよ。じゃあちっちゃいグラス。ロックで。ロック？おすすめはロックで。ロックだよ。あ、少しでいいよ。スコッチでいいよ。少しでいいよ。北海道なの本当は。でも妙の時にちょうど連絡船が終わって青函トンネルに切り替わる時だったから行かれなかったの。でだから変わったんだ。東北一周になったの。全部回った東北。小学校の修学旅行